背中を波立てて宿命また呼び覚ます執着の血を焦がす寡黙な炎おびき寄せられた神々の化身恐れを知らぬ剣が貫く目指す場所とはまだ見ぬ定め近づいてくる決戦の時打つべきピリオドはストップスター始まってしまった物語に奪われたままの時に今終わりを告げるため歩き続けるクルセイダー空白のラストページにその拳を叩き込め End of the world その血の記憶